皆さんこんにちは。那賀町地域おこし協力隊の藤園と申します。私は獣害を減らすことを目的として地域おこし活動をしております。具体的には日本鹿の捕獲をしております。これまでに55頭の鹿を捕獲してきました。さらに私だけでなく他の漁師さんが捕獲したいものも止め差しの後解体処理場へ運んでおります。今まで75頭の鹿と5頭のイノシシを運んできました。さらに解体処理場においてはアワジビエガイドラインにのっとり衛生的な方法で肉を生産してまいりました。さらに捕獲した鹿の有効活用も取り組んでまいりました。これは調剤用の鹿のカバナムシの様子です。公園等にこれを使う予定になっております。さらに獣害対策の活動もしております。地域の集まりなどに行き獣害対策の方法を講演したり、また現場に行って獣害の発生原因を調べ、その対策方法を指導するなどといった活動もしております。また自らもモンキードッグを育成して猿の追い払い活動も始めております。また獣害対策の調査研究も行っています。その成果は学会等で発表しております。これが私が育成しているモンキードッグのシロです。今何をしているかと言いますと、実際に猿を見てこれが獲物だと教えているところです。シロはこのように猿を見るとバンバン泣いて追いかけようとするので、これは大変モンキードッグに適していると言えます。今後の活動予定です。日本鹿の有害捕獲を継続して行いたいと思っております。またモンキードッグを効果的に活用するためにニホンザルの群れに発信機をつけてそれを追い払いに使用したいと考えています。以上で発表を終わりにいたします。ありがとうございました。